始めます。学科百世騒動の長きにわたる伝統と歴史を守り、この伝統した学区を伝えていかねばなりません。この校庭の一握りの土にも何気なく歩くこの道にも数多くの先輩方の汗と血を隠されていることを忘れてはなりません。緑の団旗のもとに母校農大の名誉になって我々農大応援団は歌い続けてきました。それではこの上最終作詞山田耕作作曲、東京農大時折の深瀬を神奈川県立平塚農業高等学校出身、国際農業開発学科4年今年度団長を務めます安西勇気をリーダーでお送りします。学生が母校農大の発展を担う気持ちには誰しも変わりありません。土を愛し、土を信じ、そして土に生きんとする農大生の心を歌ったこのパレッツソングを東京都明治学院東村山高等学校出身食品安全健康学科4年今年度総務長を務めます田添誠也のリーダーでお送りします。
関心につけ歌い踊り今日まで残してくださったこの青山ほとりを私たちも大学生は受け継ぎ守り伝えていかねばなりません。今ではテレビ新聞等により大根踊りの愛称で全国の人々に親しまれ、数多い応援団リーダーの中で農大といえばあの青山ほとり一家が今この青山ほとりを東京都の大学院生産環境工学科4年今年度リーダー部長を務めます松本和夫リーダーでお送りします。以上をもちまして東京農大全学応援団によりますリーダー公開を終了します。本日は最後までごご覧いただき誠にありがとうございました。はい